つくばみらい市は家族全員が安心して楽しく暮らしていける町だと思います。結婚して八潮に住んだ後こちらに引っ越してきました。やっぱりこう電車乗ってて高い建物がないからか綺麗ですよね。いつ見ても週末、まあ、時間が取れれば子供服作ったりとか、もうあとはもっぱら庭で子供と過ごしたりして過ごしてます。よく言う田舎とかってこうなんか道が暗くて人が少なくて危なくてっていうところもありますけど、ここはやはりあの街が新しいですので、道も明るくて整備されてますけど、信号が新しく建てられたりとかっていう取り組みも引き続きあのされてるっていうのは住んでてすごく感じますので、どんどんより安全な街になってるのかなというふうに思います。 Very much.